れだ、あの巫女さんありがとう、もう着替えちゃったよ。だけどね、髪切ったばっかだ。あ、なんか見たよ、なんか写真、これスタンプ隠してんの見た、髪の毛短パン。あ、違うか、わしてこないと、ツインテールして水着写メどう、水着写メどうかな。え、本当になんかすごい、やっぱイベント最終日という感じでね、本当にね、なんかもう本当にイベント最終日だなという感じの、あんまり全然言えないんですけど、やばいですから怖いな、水着とか、ね、勝負なのね、1位の一か八かの、よろしくお願いします。普通のねコスプレもあるので、チャイナとミコさん、短パンちゃんね、短パンちゃん、2番星ありがとう、こんばんは、さっきべり。そう、 X でかいのがすごい好きでね、これ XL だよね、あ、見えない、あ、読めない、しゃべたらんだん、ばえて、そう、怒られた怒られたの、笑った、あらあら、安心しとこう買いたいの買えば、買ったらでもいいと思います。買いたくないと思ったら買わなくてもしょうがないって思う。もう本当にあのその無理して買わすことはそんなしないので、はい、ありがとうね、クラブさん。でも怒られちゃったけどさっきぶり回答、そう、残りちょっとです、ごめんなさい、遅れちゃって、準備して遅れちゃいました、ごめんね。とね、何分かな、45分ぐらい、ユキでしょ、なんかこのちょっとおさげな感じとかもちょっと初心みたいな感じの服装です。笑顔で送り出したい、私も笑顔でいるから、笑顔で名古屋と京都に行きたい。水着の画像スクショ載せるの控えと思って、そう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 、あ、これ載せようと思って載せちゃったでもスクショは載せないでください、そんな消しちゃうので、後からね、のツイートは告知で載せたんですけど、あれ消しちゃうので載せちゃダメだよみんな平均男性は13キロ増えた、あら13キロ増えたの、でも平均どれぐらいなの、ごめん、それで、お、欲しい、どう、これまだありますか、これを貝とかも、これアリスタン、これまだありますか、欲しいとのことなんですけど、星水さんがあゆみハッピーバースデー、あ、違う、あ、じゃあ、間違えた、あゆみはるかはって書いてる、間違えた、いい字だからハッピーバースデーごめんごめん、変わるのね、よろしくお願いします。いや、とうとう最終枠ですが、今日は多分出ないですよね、だからとりあえずは今日の特典分を明日はゆっくり作ってトークポートしてね、しようと思います。ありがとうございました、イベントなんかこうやって長々と配信してるのに、なんか見てくれる人がいるから本当に配信できるなって。水着は載せてない、本当、え、見るぞ見るぞ、水着はどうしたの素敵なでしょ、なんかショーパン欲しくて今年買ったんですよ、そんな言うて着てないんだけどね、私服では。平均72、俺85、でも身長あるからってことかな、大丈夫だよ、動けば痩せるさ、筋肉とかもあるかもしれないし、斜面とか今までの斜面で何か飾ってよ、兄飾ってよ、水着仕事やと思ってんのゾウ乗せないです、ありがとう、ありがとうね。あ、カイトのやつ来た今。あゆみちてるあがき写メありがとう。届きました。載せないってちゃんと書いた。書いた？あ、そうだ、あの落書き写メの水着を載せても大丈夫なんですけど、あの体を隠していただけると、あとコメントと体を隠していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。
というかしゅうちゃんのそうなんだよ。え、そう、え、しかもあの動画40秒ぐらいいっちゃって、あの本当は15秒だからさすがにダメだと思って、あの普通にね話してるとこ切りめちゃくちゃ切り取ったあれ倍ぐらいあったの、本当は倍以上かな、倍以上あったのそう、の朝日ジュリアさんからそうパワハラを食らって、あとは安原芽衣さんから、あ、これあのね、そういう設定だよ、パワハラを食らって食らってって言っちゃった、食らってね、すごい怖かった伊沢橋しか分かんない、だ楽しんで、そうだ、あの本当にでも楽しむだけじゃなくて、やっぱそこで行く役割は絶対に果たして帰ってきたいね、遠征でね、バンドジャパンを背負って絶対する、絶対する。あいちゃん、あー嘘、ほんとイキくんいないかな、配信来ないかな、ありがとう氷竹の子くんと水着のもありがとう、あのすごいツイートをしてくれてて、氷竹の子くんのツイートがもうすごくて、もうあの中間が出た時はもう本当にでした、ありがとう。でも本当にあのその中間が出てから、あのそのもう一回この4日間、5日に出たやつで、あの短い期間の中でランキング7個も上げれたっていうのは本当にもう本当にみんなのおかげなので、ありがとうございます、もう本当にありがとう、うんね、ありがとうございます。だからぶった切りされてたのか、スーツの時怖い上司なの、メイさんとジリさん、そういう設定そういう設定にしてみた。筋肉有酸素見ないよ、なだから減る、そうなの、筋肉ってあっちゃダメなの、リプで、あ、見る、了解です、たら見よう、終わったら見ようかな。矢垣さん届くの楽しみすぎて、わかると思わないか、届くまで寝てるわ、正座しながら、え、ダメだよ、寝ちゃダメ起きてて正座しながらなのはいいことララララ、あ、ララララみたいな格好なの、これこれ、ショーパン、こんな格好だったっけ、なんだっけ、安田大サーカスだっけ、なんだっけ、あの人たち、この人だよね、見せてもらって、あゆちゃんずっと水場に見せてもらって、ずっとあゆちゃん見せてもらった、え、そうなんだよ、笑いが耐えられなくてあの動画、え、なんダメだダメだと思ったの、こってもやったんだけどそうなの、ちょっと迷ったから、そう、すぐなくなっちゃったついに、いつ逆につきすぎた、あー、なるほどね、どうに早く走るかを競う、あー、いかにか、いかに、うーん、でもさ、確かにスポーツしてる、走ってる人ってなんかみんな足細いイメージある、全然違う、本当、え、嘘、何のやつだっけ、体操着みたいなやつだっけ、起きてよ、わ、きちくすぎしかも多分すぐ届かない届かない気がする、すぐ、でもね、明日にちゃんと送るので、待っててね、明日、ちょっと待って、テカってきてる、テカテカです、はるかはさ、おニキビできたの、いえ、スギちゃん、スギちゃんは絶対そう、スギちゃんワールドだろうで、スギちゃんワールドだろうで、シュルバン、やっほー、さっきね、バンザイハウスで動画も撮ったので頼んでくれた方ありがとうございました。今はねもう頼めないんですけど、バンザイハウスの動画は撮ったので届くの待っててください、あと送ったので、もうさ、さっきさ、デジシャメがやっぱり終わんないかもしれないと思って、
きやの好きやなう好きやなう。足が長いわで幸せですわ。足ですね。足です。やっぱお腹鳴っちゃった。まただよ。なくなっちゃうんだよね。お腹空いてて。何その待ってない方。3日嘘。私も覚えてないよね。なんて言ってた。やってみて。新品のズボンおしゃかにしたなんて難しい。どうしたの。大丈夫。また買えばいいんだよ。しょうがないさ。正直もあるさ。私も全然履けなくなったワンピースをね、ちゃんと痩せて着るようにした。聞こえなかった。あ、聞こえなかった。ねえ、だそれなんでだから。お腹のと聞かなかった。減ったの。だけど多分こんな多分30分以上は絶対するから、その間に絶対になると思う。でもね、私の音もいるから今。レモンティーさん。でかくていい感じなんですね。みんな最終枠何着てるんだろう。なんで溢れてる溢れてる溢れてる。ゆうすけこんばんは。後で聞いとくね。聞こえない。イヤホンしないでください。でもさ、絶対さ、お腹へさ鳴ったって言わなかったらバレないよね。あ、これ前も言ったよね。もうなんで勉強しないんだろう。なんか尺だ。お尺ってこと。しきれなくね。あ、何笑ってます今。待ってて。はい、オッケー。それ何の目やって。前にも言った。前にも言った。前にも言った。やめて。え、さっき1時間の間で楽勝だろうって思ったの。ねえ、言わないで今。止まって。音楽流そう。ちょっと Wi-Fi つけてくる。ごめん、また切れちゃってってさ、つけられなかった。今の聞こえた。今のは聞こえたでしょ。え、これお腹ない芸じゃないから。本当に本当に、よいしょ。お腹鳴り芸じゃないです。ランナーとしては屈辱というか、あれ、うん、え、聞いてなかった。え、聞いてなかった。お腹鳴ってなかった。嘘。さっきレモンティー飲む前で。また言わなきゃいいのに。あるかは言っちゃった。またついついよ。あ、やばい。23時59分あと30分ぐらいです。お願い。あの、得点ゲットしてないよって方はぜひぜひ。でも今回は本当にいろんなはるかを見せれた気がする。薄メイクとかやったし。マジでも、え、でしょ。ねえ、ダメだ。絶対本当に絶対本当にダメだよ。ツイッターとか上げちゃダメだよ。本当にこれフリじゃないから。やばいね。そう、1時間の間に飲める、食べれるかなと思ったけど、自社もやって、あ、終わりました。昨日のやつ出しましたんで、ちゃんといい子で自社もやって、ツイッターでツイートしたりしてたら、すぐメイクとか直して着替えたりしたら、すぐ時間になっちゃったから、やべえやべえって思って、ごめんなさい。いつもさ、違う歌を流しそうになっちゃう。あ、え、なんで Wi-Fi ついてくれないの。なんか本当なっちゃうから。あれ、教えてくれ。教えちゃったよ。シルバーありがとう。星
接話そうとすると恥ずかしくて言えなくなってしまう。いいんだよ、言って。トークポートはじゃあ直接が厳しかったトークポートでどうですか。特典買いますね。 ありがとうございます。よかった、お腹の音鳴ってやばい、お腹の音聞きたくないと言ったら嘘になります。私本当にお腹すぐ鳴るんですよ。あとなんか別にお腹減ってなくてもあのシーンってなってるところだとすぐ鳴っちゃうの。なんかわかる？映画館とかだからお腹がすぐ鳴る。食べてても鳴るの。緊張でなのかな。緊張でしてないんだよ。待って、もう一回 Wi-Fi 見てくれない？いけるはず、これで。おいしょん。ついてない、止まダメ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 、本当にダメよ、ダメ。でも愛は強い。やっか、偉い。いいんだよ、それくらいがいい。俺は直接会えるまで待つよ、粘りつく。あ、もうね、本当に待っててる、待ってるからね。てれらー、活発なのかな。そうなのかな。あとあの水を飲むとすぐにちょっと飲んだだけでももうねお腹出ちゃう。幼児体型めっちゃ気持ちいい。わかる、やっぱりそうだよね。結構精神で来るものがあるのかな。私あと手汗っていうワードを考えると手汗かくんですよ。だから多分映画館とかでお腹鳴っちゃったらどうしようって考えちゃうから、なんちゃうのかな。なんとなくうわ、それにうわ、おまけやばっ、ゲップやば。なんだかんだ話してるけど恥ずかしくて笑ってしまう。笑わないで、笑わないで話そう、ちゃんと。今読んでみてるから。足見てないの。そっか、ゆうきの部屋で見てるってことか。そう、幼児体験、幼児体験。くびれはすごい欲しいんだよね。メイさんのくびれすごい綺麗だよ。仕事中にしたら何したの、何したの。あー、ゲップがってこと。やばっ、それは怒られそう、怖い怖い。まるまるさんどうしようって考えた。そうそうなの、本当に手汗って考えたら手汗出るし、あとはあ、そうだから私結構オタクって言ったじゃないですか、自分が。だから特典会とかで並ぶじゃん。で手汗こうやってめっちゃ拭くんだけど、あ、やばい、すごい緊張してる、手汗かいたらどうしようって思うから手汗かいちゃうのよ結局。だからいつもあのその初めての言葉ははじめましてとかってアイドルさんとか言ってくるじゃん。はじめまして、手汗ごめんなさいって絶対言う、あのそのね、特典自分が言ったら。ゲップ気づいた、遡った。返事しようとしたら鼻で笑っちまった。えゲップ、ここだけの話、家にいるとき友達も一緒に見てるから、あいつらのこと。え、本当に？そのお友達さん連れてきてよ今度。え、でもわかるよ、いつも車とか運転してた人でしょ俺の。え、待って、フレナさん、険しい、それは険しいやばい。え、でも私のあのすごいね、私より体重ち、え、体重ないとかある、何キロか教えて、 DM で教えて。あ、音楽流せないな
んでだろう、もう流せないよ。はい、かわいいね、ふってなった。やっぱおしゃれくん、たまに見てるよ。あ、嘘、本当にいる。てか、おたるさんさ、見たことないんだけど、はるかは。なんか昨日言ってたんだよね、 MC でおたるさんが来てるよみたいな。私見たことないんだよね。おたるさん、おたるさんいますか。さやちゃんの配信によく来るらしいんだよ。私の配信にいないんだっかな。ああ、いないね、やっぱ。気づかれなかった？ゲップが？仮に僕があいつにお会いしたら、ほんテンパる？そのテンパんなんで大丈夫だよ、私なんかに。そんな、あの、友達感覚みたいなので話してくれたら大丈夫ですよ。険しいとかやめて。体重送ってください、今すぐに。見るから。あ、今見れる、送って。いや、まさかそんなはずはないかな。もちろん私の体重は言えないんですけどね、もちろん。あ、本当だ、池くんコメントいっぱいくれてる。クレナさん、体重待ってますよ。クレナさん待ってますよ。え、ゆうきも待ってますよ。どうですか、待ってます。どう考えよう。かわ、え、かわいい、かわ、ありがとう。私のこと言ってなかったらこれ恥ずかしいやつだ。54キロ。あ、せ、信頼してる。送った。だってこれ反応でバレちゃうじゃん。ちょっと待って、見ないと、見ないね。おお、なるほど。おお、なるほどね。知っちゃった。え、身長何センチ？身長今これコメントで教えて。絶対は違うからね。ね、そうだね、本当に。あの、生の方が可愛いって言われるんです。待ってますね。生の方が可愛いねってなれるんでしょ。何時やら、内緒。内緒。好きだわね。あなたも体重新しいの送んなさい、回答。送りなさい、回答。個人、あ、いいよ、個人情報。え、じゃあ本当にさ、すごいね。いや、言えないですよ、何も。何も言えないですけど、もちろん。くびれください。くびれください。身長175、体重85。高っ、え、身長高っ。私と10センチ以上ある。え、全然豚じゃないよ。だって見てる感じ全然豚じゃないよ。クレナさんの方が、え、この体重なの。なるほどね、なるほどね。これツイートしてほしい、バンザイジャパンのメンバー一緒に。もうダイエットと活力になるよ。私も今ダイエットスイッチ入った。お腹すいたとか言ってらんない。欲しかった？身長？身長ね、私のやつあげるよ。私結構大きいって言われるから女の子にしちゃう。身長もっと低くからよかった、低くがよかった。よし、 OK。 体脂肪一桁？え？でも体脂肪の見方わかんない。私なんかどれぐらいだろう。絶対あるわ、もっと。え、体脂肪って平均どれぐらいなの。
平均。お腹鳴っちゃうよ。納豆が食べていいと。あ、納豆はね常に入ってます。嘘です、ちょっと。でもね基本入ってます。嘘ですっていうの早かったかな。60や。あ、そうなの。写真見たい。食べてみた。心配になる。大丈夫、食べます。あ、でも今日ちゃんとお弁当食べた。え、あと20分だ。ちょうどあと20分です、イベント終わるまで。あ、でもお弁当って言ってもちゃんとあの手作りのやつかな。あ、みんな手作りなのかな。某スーパーのやつ食べた。あ、今のは飲んだ音です。今度教えるわね。教えて、明日トークポート。で、これじゃ、いや、細いよ。私と10センチ以上さ離れてるんだよ。へって、へって、へみんな体重ツイートしましょう。あのね、アイドルはね痩せるよ。このツイートで痩せる見たら、へってなって。あ、なった今。3000m 自己ベスト出した時の先頭。え、新聞載ったの？見たい。体重はこの勢いで。はて、はて、かなりの、いや羨ましい。食べてもないです。音楽かけましょうか。早くかけときゃよかった。安心。納得した。さっきでもなりました。今お腹鳴りました。変わってない、本当に。あら、でも私中学よりは痩せてる。変わってない。夜の体重カバー、夜元ね、夜ね、夜をさ一番減らさなきゃいけない。でもこの音じゃない、たまにね。そう、うるさくなるの。定期的に10分に1回ぐらいうるさくなるんですよ。5分に1回か。聞かなかったとしてください。そうだよ、聞かなかったことにしてくださいね。聞いちゃった方も絶対聞こえてないと思うけどね。聞こえてないですよね。ということで、みんなこちらの左の赤いバナーから特典を購入することができるんですけど、待っております。写メ1枚で、写メ特典券2枚で、落書き写メとボイスがあります。特典券3枚で20秒動画、これ間違えてるんですよ、こっちです。4枚で全員写メ、5枚でお任せ特典、私たちがこの5枚分の特典をあの選んで送ります。で、これ10枚まとめて買っていただくと、あのこの落書き写メがついてくるのでめちゃくちゃお得です。ちなみにこの落書き写メの落は間違えました。あらー、基礎代謝、代謝どうやって上がる。あ、そう、白くなる。顔の下に置いたらそう白くなる。内緒にしてな。あ、オッケー。え、万歳ハウスはいい、いっちゃダメ。バンザイハウスはいい。もうね、バンザイハウスのメンバークレナのこと知ってるかな。はい、うん、とありがとう、こちらこそありがとうって大事な言葉、ありがとうね。運動ですね、運動ですよね。どうしましょう。あとお豆腐食べると痩せるよね。体にもいいしさ。とてもとても幸せ、ありがとう。本当にハッピーライフでしか春川がいて本当に。あ、
運動ね。12時間ダイエット、ダイエット断食でマジが、あ、断食に、え、嘘だ、絶対体に良くない、逆に。でもレッスンしてるの一緒だ、アイドルなんじゃん。ハウスならね、いろいろ混ぜてるので大丈夫かな。あ、で声構造は全然してないね。私携帯変えたからさ、全然容量入るじゃん。入れたいから、入れたい、またやりたい。イベントもね、イベント結果出るまでは多分落ち着かないんだろうな。夜は、え、そうなの、夜大丈夫なの。朝が逆に大丈夫って聞いた気がする。オンだよー、オン、オン、ま、え、まだやってるの。クレナは、あー、食のリズム改善、あー、時間ってことか。朝は食わなあかん、朝食べないんですよ、起きないからさ。起きたとしてもさ食べないんだよね。買わないからさ、まず朝ごはん用になんかパンとかがいいじゃん。なんかおにぎりは次の日食べるの結構怖いからさ、買えないし、帰りに作るのも時間ないしさ。まあ、ちょっと安心したって言って、あ、してない。じゃあまた入れるね。寝てる間に、あ、そういうこと、なるほどね。今6時に夜ご飯食べた、あー、やっぱそれよりさ、それ以降はダメってことだよね。食べるのも、あー、確かに。じゃあポテトでダメ。8時間、今夜からおたぽむすごいよね、ほんと仲いいよね、電話するの。そして残りが15分切りました。こちらのイベントよろしくお願いします。今日はチャイナとエイミストとリコさんが買います。ほんとになんかすごい、ほんと怖いんですよね、イベント。もちろんみんなもこうやってラストの勢いがあるから、誰か一人でも多くね、どうかな。きついから、月に、え、そうなの。でもね、アビコさんが月1でっていうので、私だけ冷たい。こいつでも結局ね、肌荒れ関係しないんだよねって聞いた。何、朝マック。でも朝マックってあるじゃん、ハッシュドポテトじゃないですか。あれ、あれ、あの細いのが好きだから、お昼の時間帯に行きたいな。それダメか、ダメか。10時ぐらい朝マックって終わるのね、限度あるよね。それはそう。夜はポテトはタブーだ、なんか麺を目指したのは食べない、ないんだけど、お仕事頑張ってるもんね。過去で撮ってる、過去でしてる。それはそう、結局変わんない気がするよ。なんか見てた、ニキビ、あ、これ読んだ。じゃあ必要ですよ、絶対。あの素敵な衣装を着るために、あの痩せたいなって。ダイエットしてるんですけどね、全然痩せないんですよね。いえ、食べてるからだ、それは。ダメだ、頑張る、頑張るよ。な、明日月見バーガー、いいな。月見バーガー、月見バーガーの中身はちゃんといっぱい入ってるか教えて。
もうトラウマ？え、そう、もうカルビ？え、でもさ、あのコメダのさ、カルビのやつわかる？最近やってるやつかな。あれめちゃくちゃすごくない？カルビの量が、パンもでかいし。大丈夫かな？少なかったかな。気にしてますんで、大好きなカルビが少なくて気にしてますので、はるかはまだ何持ってます。マックさんで本格的に練習再開したらいいです。一緒に行こうね。京都名古屋もう2週間後、ケバ強り、みんなありがとうございます。本当にありがとう。あ、まだ見えちゃう。スタートダメだ。静かなんだからダメだ。大丈夫だ。ごまかす。ジャンピングにしよう。何も変えなくなる。そうだよね。うん。でもさ、今ストレッチすごいしてて思うのが。この足パカ、これ足をこうやってやるやつわかる？寝っ転がって、あとこうやって足を、これめっちゃきつい、お腹にもくる。これこうやってやるの、足をめっちゃきつい。前に動き出したりレモンティーを飲み始めたら、あ、なくなるんだってこと。マークありがとう。でもね、アバターでね、見えてた、いるんだって思ってた。楽しくなるといいな。ちゃんとやることやってね。いつイベント発表出るんだろう。順位ジンナーシャーグランの、あ、確かに。でもライブ前絶対ストレッチとかちゃんとしてるのでね。最後の順位ありがとう。くれな、ありがとう。これ今ゲーム見たら合うかな。あ、後で、あの、待ってます。え、ダメ、乗せちゃダメだよ。本当にダメだよ、乗せちゃ。あ、そうです、もちろんお腹なりそうで。え、だってさ、こんな飲んだよ。え、言うてちょっと飲んでたけど、了解です。みどりさん返しました。あれ、あれ、大丈夫か。ありがとう。すごい違う考え事してた。ケチは運動後に、あ、そうなんだ、運動後にするのが。えー、でもさ、ライブ前にさ、しないとさ、体がすごい痛くなっちゃうの。だからなんか体育の時とか、あの準備運動してたのがすごいね、あれ必要だったんだなってめっちゃ思う、今になって。絶対一緒に来たいってこうと。2回目、本当に？
まおちゃんもいるのかな、そこに。すごい。いけるかな。ギリギリまでぜひお待ちしてます。あとね4分です、イベント。こういうあの戦う感じがすごい久しぶりで、怖いな。あ、なりました。そうそう、落書きもやしょう、あれと思って10枚のやつを考えた今。そういうことかと思って、ありがとう。普通のやつかと思ったら落書きだったから、ナイスって思った。ありがとう。のーちゃん、のーちゃん、本当にこれ見てる、一緒にバナジャパンって秋葉原でミラクルバやらないんですか。昔はやってました。あとできるときはやってます。なかなか今の時期は全然あのコロナでとかもあってできたりはしないですね。あと渋谷とかで駅前に立つとか原宿を歩いてなんか渡すとか、そういうのは結構頻繁にやってました。一緒に見てる、ほんと声つけてる。この前、あ、体を動かすストレッチ、屈伸。あ、緊張してきた、ずっとしてるけど。もうこの時間で決まっちゃうって考えるとすごい。時間で。みぞおちゃん、ありがとう、来てくれて。やっほー。今、イベントがね、終わるよって配信。よろしくお願いしますって配信をしてたとこでした。ラスト、ありがとう。最終日、なんか早いね。でも多分23時59分が終わった瞬間にレースが閉じられちゃうので、あの中止制限の方とかは特にお気をつけてください。ありがとう、本当に。ラストのアイミスト T シャツ、そして水着とみこさんとチャイナ、あ、よろしくお願いします。あと1分だ。いけるかな。意外です、もちろん緊張。しかもライブ前はねめっちゃ緊張してるよ。ライブ前はいつも緊張してる。お腹痛くなるの、手足すごいし。ワンマンライブなんかもさらに緊張する。こう見えてねえ、本当に中華ラピアの時がね一番本当にどうしようってね。まあダブルバンザイホースで、あ、あともう今この時間しか買えません。59になったので、めっちゃ危ない。あ、ありがとうシルバー、最後の特典ありがとう、お疲れ様って。なんかショールームイベントみたいだね。あ、あの人 T シャツ、あ、オッケー、シルバタン了解です、ありがとう。はあ、それね、またそしたら順位出席。あー、緊張しちゃう。でも本当にそのバンズハウスの得点を出せたり、まあ人肌脱げたっていうのも、いろんな意味で人肌脱げたっていうのも、ね、あれなので、ありがとうございました。終了した。またありがとうございました。もう緊張が、あ、でもこれ順位出るまですごい緊張すると思う。やばい。ありがとう。
終わった。メルシー、これシルバーさ、これもしできなかったら大丈夫ですか。でもそれご了承していただけますかね。頑張って、ありがとう、お疲れ様、ありがとう。タラちゃんもカイト、シルバー、クレナ、ナイ、ユウキ、ショウちゃん、クレナ、ありがとう。もうねえ、どうなるからって、ありがとうございました。本当に初めて特典を買ってくださった方とか結構いて、ありがとうございました。本当にイベントがなかったらこういうのもなかったんだろうなって思うと、なんかそのまま絡みなくライブもなく、なんかなんだろう、もう会えなくなっちゃうみたいなの もうもしかしたらあるかもしれないし、この期間がなかったら本当に忘れてたかなみたいな思ってる人も特典を購入してくれたりしてくれて、コメントをくれたりしてくれてありがとうございました。本当にもうこの時点でも決まったんだよね。緊張、手足やばい、伝わるかな、伝わんないか。あれ、コウサくんだったの？ LINE のやつでしょ？スクショしてたよね、ツイートで。おやすみなさい、ありがとう、しゅんすけ、また来てね。あ、そうだったんだ、優しいわね、コウサくん。なんかスタートってエモくない？なんかこのさ、タイミングも出したらスタートめっちゃエモくない？そう、間に合うかどうか、でも絶対間に合わせるので、遅れたことないから、イベント中。漏れとかはね、でも本当に怖いな。ありがとう、感激してくれた。もちろん全力ですよ。かわいいアバターハートの。泣きそう？私泣きそうじゃないよ。泣かないです絶対。結果見たら泣いちゃうかもしれないけど、すごく。こんばんざい。このイベントを通していろんなちゃんと、ね、いろんな、本当にいろんな意味でね、いろんなはるかを見せた気がする。あー、すごい、見もないし、何着てたら見たいな、アバター。これかわいい、アバター買ってるの、これって。アバター、そう、結果出るまで、結果出たら泣いちゃう絶対。だって中間以来の5日の発表でめっちゃ泣きそうになったもん。電車乗ってたんだけど、ジュリちゃんが見てって言って、移動中だったの、ライブだったから、恋だと思って、ちょっと安心して、安心、油断はできないけどちょっと安心して泣きそうになったもん。みんなの配信見るね、俺がね。うん、ありがとう、たくさん本当にありがとうございます。あ、まいさん、さっきリビングさ出たらさ、イケメンがいたんだよ。まいさん、さっき男装してて、あの黒髪の短髪のウィッグかぶってたのね。イケメンだった、まいさんが。じゃあ特典頼んでくださった方は、ツイッターの DM やリプにて送ってくださると嬉しいです。よろしくお願いします。サスさん可愛かった、たくさんありがとう、本当に。コマさんすごい、ね、ま、でも絶対間に合う、間に合わせる。
ゃい泣きてるゆうみちゃん。お疲れさんでした。ありがとう。あ、かわいいしおちゃん。本当にもうありがとう。本当にたくさん。私はもう一安心したので、内心を終えたらお腹いっぱい食べますご飯。ごめん切れたよね絶対。充電のやつ出ちゃった。またお腹の音だって。今ちょっと怖いのよ、本当に怖いのよ。お腹鳴りそうなの実はね。誰見て、あのメンバーのね、シュルム見てる、見回ってた。どんなのしてんだって。はい、ってことでありがとうございます。みんなたくさんありがとう。最後にこれを着れてよかったです。アイミスト T シャツよかった。いい締めができたのかなって。イベントのまず一緒に見て、一緒に見て映せばよかった。確かに。ありがとうございました。なんかすごいね、汗かいて、多分ね、巫女の時よりねメイク落ちてます。めちゃくちゃ 黒いし。じゃあまたイベントが、結果が出たらお願いします。でもね、もうやったやったよ、もうやった。悔いはない、私も悔いはないので。ありがとうございました。ドア特典をいっぱい作ります。あの本当に中間が出た次の日の特典は、あのその日レッスンだったんだけど、次の日あの朝の11時からお昼か、お昼の11時からあのね24時まですごい特典をね作り続けるぐらいたくさんいただいて、あのもう本当にありがとうございました。その中間が12位で出た次の日なんですけど、あ待って、お腹鳴る、あ鼻が鳴っちゃう、あ鼻が鳴っちゃうよ。チャンピン OK、 間に合った。この新メエモいさ感じのことを言ってるのにさ、お腹鳴ったらマジで KY。よかった。ハラドラさんありがとう。ありがとう。ああ、終わった。みんなありがとうございました。で、あの、カモンカモン言ってるじゃん。カモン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 、名古屋と京都にカモンカモンで、思います。本当に。ずっといてくれてありがとうございました。すごい、本当にやばい。相手話してないじゃん。確かに新曲発表の時なんだっけっていうぐらいのポンコツですが、そう、もらったよ。今 C 出てるけど、すごいいっぱいでかい人がありがとう。ナイト、あ、ナイ、カイト、ナイとカイトが混ざっちゃった。シルマイありがとう、お疲れ様でした。いきます。ではでは、また明日配信しますので、明日トークポートもあるのでよかったら電話しましょう。ちょっとでかくなった。バイバイ、おやすみなさい。今日はちょっと早く寝よう。ありがとう、おやすみなさい。好きだお、ありがとう、お疲れ様、来るのありがとう、あ、守る、ありがとう、おやすみなさい、また明日、バイバイ、オール入った、おい、これからよ、バイバイ、おやすみなさい、グッドナイト、おやすみなさい。